双子の赤ちゃんの、はい、オスの方ですね。ね。なかなか警戒心強くてこの人捕まりませんってね。来てるこの人。な。ね。名前ね。こっちオスの方ですってね。オスの方ですってね。こっちの方もね、名前募集しますんでコメント欄までお願いします。